あの妖怪もどきに首相が務まるものか。左近よ、先走るは悪所ぞ。聞いておらんな。三成様直々の命がよほどに嬉しかったと見える。聞くところによれば、両軍ともまず大将が20分、一息に攻め立てれば必ずや浮き足出しましょうぞ。かかれ柴田の指示を待つな。おのおの地下通路を敵陣用いて応戦するのだ。おっと、俺の博打相手はやらせねえ。左近、こっちの地下通路とやらを使っちまおうよ。よし、今しか滅傷。ロッキョさんもようこざんすね。瞬きのうちに仕留めたまえ。難しくもないだろう。日の本のみならず祖国にでも俺は無敵と呼ばれたい。越後の米を食べないと俺は無敵を維持できない。お前の指揮能力、まだまだ無敵の俺には程遠い。水谷様のご期待だけは何があっても裏切れぬのだ。仲間がいる、敵がいる、そんなでっかい無敵が欲しい。今日の俺は無敵度が低い。悪いが後は任せた。叫びすぎて息が切れていても俺は無敵。いつか無敵を5人揃えて無敵戦隊を結成する。事の全てが左近のせいとは言えまい。このままでは三成様に申し訳が立たぬ。私に申し訳が、なんだ。あんた相も変わらずボンクラ扱いされてんのな。ちった、言い返したりとか殴ったりとかしねえの。そんなことお前に気にかけられる言われなどない。あん、なんかあっちが騒がしいな。三成様、お見事、場合を司っておられました。半兵衛様が欲されたという傭兵か。それがどれほどの光栄であるか理解できないのか。頼んます、三成様。必ずやり遂げてみせるから。俺があんたにかけたように、あんたも俺にかけてくれ。いいだろう、左近。私の信頼だけは決して裏切るな。これさ、俺の活躍で形勢逆転とか超かっこよくね。この先あやつが再び武将として花開くとも思えん。信長様も明智殿も何を考えておいでなのか。この俺をそばに置こうというお前のその目はまさに無敵。ここだけの話、しっかりやんねえと行部さんに呪われちまうぞ。許す。共有にはおたしなみたまえ。などしておらなんだが、こうなればいっそ勝家をおとりに撤退でも。あなたは伊達氏、なぜあなたがここにいる。ま、ただの通りすがりだ。だが随分とピンチじゃねえか。時間稼ぎはしている。逃げるなりなんなり好きにしな。あんたは知ってるか、誰かを導く喜びってやつを。
な。墨絵にでも残しておきたくなるほどだ。育てた光のぶつかり合いだ。どうにも映えるわけだぜ。進め、我が軍の誉れたる兵士たちよ。いいライバルもいるじゃねえか、勝家。じゃあな、光さす明日でまた会おうぜ。とは合わせやすいんだよな、勝家。私の動きが単調だとでも言いたいのか。お前こそせいぜい着地の隙をさらさぬよう心がけていろ。おい、今のイカ様じゃあねえのか。忍びの技だし仕方ねえか。いや、仕方ねえのか。おって、さすがにサイコロ振ってる場合じゃねえや。今よ、先だ。行かないでくれ。私、お前たちが欲しかったんだ。綺麗にスカンピンだ。何もかも見事なもの。すっちまった。よっ。